服で、まあここ引いてないんでね、クッションマット。こっちのライン引いてないのは、これ引いちゃうと開かなくなっちゃうんで、ここは引いてないんですけど、ここがなぜ引いてないかと言いますと、遊ぶよね。まずね、こうやってね、遊ぶのにクッションマットね、あった方が滑んないで引いたんですけど、はい、あ、滑る。ですけど、ここに引いてない理由は、単純に買った量が足りなかったから。これね、2枚1セットでセリアで100円で買ったんですけど、結構たくさん買ってね、引いたつもりが足りなかったからね。今回はじゃじゃーん、買い足してきたよー、クレマ。これで万全の体制だよ、クレマさん。3枚買ってきたから、じゃあ今日は早速これを引いていこう。何、そのまま上行きたいの？上行きたいんだ。じゃ落とすなよ。ほい、よいしょ。さあ、じゃあ私はマット引いちゃいます。ほいっと。さあ、クレマさん、ついにこれで、よいしょ、きれいに引けました。穴ぼこなくなった。ちょっとね、新しく買ったやつが形が若干合わなかったんで、まあ、向こうのね、古い方とちょっと入れ替えていろいろ組み立てて引きました。よし、これで遊び放題だよ、クレマ。じゃあ、これでクレマさんはどこでも走れるようになりました。でも、クレマさん、最近どうしてるの？上に行きたいの。よし、行こう、バイバーイ。